こもほら雨ひどいよ。さあ行きなさいねえ、山くん。カラスのヘミちゃん、ヘミちゃんね、ヘミちゃん、ヘビちゃん、つくしトッポー、誰もいませんか？ふみちゃん、はい、ふみちゃん、トッポ、つくしはつくし、エビちゃん、はい、はい、待ってね。あら、つくしと店舗かな。つくし、つくしおいで、つくし、店舗。もうなんでこんな嵐の日はいつも喧嘩するんかな。もうやめて。つくし、おいで。ね、かわいい。食べた？おかわり入れようか。なんだっけ。すごい雨やね。風も強いよ。あ、店舗だ。はい、店舗さん、店舗さん、店舗、店舗おいで。店舗、はいはい、ほら、トッポ入ってきた。店舗、店舗さん、いらっしゃい。店舗、顔出してたじゃない。おいで。つくし、つくしもおいで。あ、店舗だ。よかった。雨ひどいね。中は寝れなくて良さそうね。しっかり食べてって。食べましたか？まあいいの？あ、もう入っちゃう。あらら。入っちゃいました。
ス入っとっていいよ。ほら、イッサが。ね。イッサ。よいしょ。ほら、イッサが。出ます。あ、ずっと下がいます。はいはい、おちゃん。はい、おちゃん。はい。はい。ほら、濡れるよ。濡れるよ。はいはい、濡れるよ。よいしょ。あ、傘さこっかじゃん。どうぞ、おちゃん。おいおいおい。風で。ほら、食べなさい。雨ひどくなるよ。はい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 。あ、ほら、濡れる濡れる。濡れるよ。ハウス入る？うん。みーちゃんハウスで食べてるよ。はーい。濡れちゃう濡れちゃう。